ロシアでプーチン大統領は経済対策を講じようとしています。現在、330社以上がロシアでの事業を停止しています。プーチン大統領はそのような企業の資産を差し押さえることを検討しているようです。ではリポートです。ロシアは経済の安定化のために劇的な対策を講じようとしています。現在、制裁や外資企業の事業停止の影響を受けています。プーチン大統領はロシアから撤退した企業の資産を差し押さえ、ロシアに協力する者たちに譲渡する可能性もあると述べました。楽しみにしています。では
しょうか。じゃあボタンダークランチ。いいかな。
Good